2017年4月7日、倉敷市小島柳田にある一本桜、三春滝桜が見頃と聞き、今回初めて訪問しました。倉敷市小島柳田八幡宮の三春滝桜、日本三大桜の一つである福島県の三春滝桜、紅しだれ桜の苗木を譲り受けて、八幡宮境内に植栽、奉納したものです。倉敷市小島の帰り、岡山市南区奥羽佐川の桜、通称、大山桜も見頃ではないかと思い寄ってみました。大山桜、見頃でした。昨年より1週間遅い満開です。今年もなんとか登ることができ、30分ほどの滞在で下山しました。